当にありがとうございます。嬉しい限りで、今日もずっと家にいて一歩も外出てなくて、ちょっと勉強してたんですけど英検の。ちょっとこのままじゃやばいので、また本格的に英語をねちょっと習い始めようかなと思って、一定期間だけ頑張ります。前田真さん、マイクありがとう。そう、なんかねめっちゃ可愛いねギフトがね増えたんだよね。8月のギフトみたいなのとお知らせが来てめっちゃ可愛かった。英検は何級目指してるの？3級です。3級目指してます。めっちゃ低レベルなんですけど、本当は3級を中3の時に受けようと思ったんですけど、たまたまこうなんかお仕事が重なったのかな、お仕事かオーディションか何かで重なっちゃって受けれなくて、それでそう、それでです。なので今年また行けることになりました。最近どんどん可愛くなって。本当ですか？全然ですよ、本当に全然普通の、ありもう全然です。ありがとうございます。ビーバーさん、マイクありがとうございます。本当ですか？可愛くなってったらよかったです。ここをねちょっとここを片付けたので、めっちゃすっからかになって綺麗になりました。英検卓球はなんかスピーキングテストみたいなお話のテストがあるんですけど、えぐちゃんに聞いたら大体受かるから大丈夫って言われたんで、ちょっと自信があります。英検4級から受けたんですよね。英検5級飛ばしして5級飛ばして4級から受けたんですね。マイクいっぱいありがとうございます。カズキチかっこチョロキチになってんだけど、どういうこと？相変わらず今日もかわいいな。ありがとうね、昨日はいっぱい本当に神様、音楽音符ありがとう。13日のここで当たってたの会える？本当？ゆいちゃん会えるね、やった楽しみだね。こんばんは、こんばんは、みんな来てくれてありがとうございます。ちょ、読まんといて。ちょっとどういうことですかね、チョロキツとは。はい、それありがとうございます。本当に皆さんのおかげです、ありがとうございます。コロナ2回目感染してやってるから、本当ですか？お疲れ様です。お大事に。チョロいんです、僕を。チョロいのか。良くなったけど、今度は物もらいになっちゃった。そうなんだ、大変。それは大事に。私も物もらいでパンパンに腫れちゃった時期が、本当にこんなんだ、こんなんで腫れちゃった時期があるので、これよりももっとひどいぐらい。これじゃ分かんないけど、きっと穴から見、ついに生で見れる。楽しみにしてて。大好きだよ、ありがとう、いっぱいありがとうね。なんかもらえると、何が何が、こんばんは。扇風機の雑音がうるさいかも、ごめんなさい。石油も祈って、石油もいいよ、きっと祈ってる。そう、アイスのギフトのやつはですね、この昨日達成しまして、3500円分の有名なあのアイスのお店の券がもらえるみたいなので、それがもらえます。アイちゃん、花束ありがとう。リンリンリンクの配信見てると癒されるから頑張ってます。本当？よかった、頑張って。ショールームのプロフィール写真変わってましたか？新しいのに変わってた？全然気づかなかった。メール読んでなるべく配信してくれるって書いてるのやってる。そうなんですよ、毎日できるだけ8月中は配信したいなと思ってるけど、忙しいとか今日一日家にいないとかお仕事があるっていう日は普通にお知らせいたしますので、確実に毎日あるわけじゃなくて、できる限り毎日あるので、よかったら見に来てください。配信始まる前の私んち見て、私もです、私んち見てました。ビーバーさん、ラブのこういう紐みたいな、ありがとうございます。髪型がお団子を求めるのうまいですね。
お団子というかこういうのです。こういうのが好きで、これ300円で買ったんですけど、めっちゃ可愛くてギラギラで。もう一個は本当はもうちょっとちっちゃいのが、これ100均で買ったやつがあるんですけど、それだと髪の毛がボサってなるので、これにしました。毎日配信湧いた。嘘、本当。風吉レインボースターありがとう。何食べた？肉団子食べました。今日はなんか夜勤のお腹空いてて白ご飯も食べちゃったから、明日はちょっとダイエット飯にしようかなって思います。お菓子も食べちゃったし、やばいやばい。公園全然出なくて動かないのにさ、じゃあ一方だよ。エグちゃんにチューされて、ミカちゃんも負けずつ中華主演してないです。あれはやってって言われたからしただけです。カビキチココナッツありがとう。なんだ、どうやって釣るんだっけ。ココナッツ、カビキチありがとうね。ココナッツいっぱいありがとう。情熱の赤いバラ、そしてジェラシー。13日お盆だから新幹線満席だったから、またもよし発電前に。え、そうなんだ。やっぱ満席なんだ。そうだよね。髪切った？切ってない。ただ単にまとめてるだけです。こうやって切ってないです。マジでほっぺたにブチュってしないのか。してないです。私あのえぐっちゃんにブチュってしてないです。こうチューはしてないけど、こう浮かしてるだけです。あの子は本当にしてきます。あ、音符ありがとう。また成長期に使ったらいいですよ。ダメですね。今食べちゃったらもうこれからどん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 ブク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 太っちゃうので頑張ります。マジで太らないように頑張ります。仲良しだね、ありがとう。さっきキスされたし、やばやばいね。キスマや新神戸だと6時15分ぐらいだと。私もね、そういう時間に乗ったことある。イベントの時と、イベントっていうかさ、オーディションの時とか、そういう時間に乗ったことありますとか、ずっと通ってた頃はずっと。昔見てた頃の私んちと今見てる、今見る私んちと違う。そうなんだ。私はインフォの私んちしか知らないからさ、わかんないんだけど。じゃん、ここに飾ってるんだ。最近ゆいのおりんかちゃんもお互いツーショットくれるから全部話して。ほんとゆいなとはね、まあ、本当に会ったら絶対は1枚を撮るって感じの勢いで撮ってるんで、いっぱいあるんですけど、なんか乗せられない事故がもうあっていっぱいなんかゆいなが半目向いてるとか、私が半目向いてるとかあって、全然乗せるのが少なすぎて全然無理です。ちょっとでも遅く家を出ようと西明石から行くことにした。おー、いいね。九州新幹線、九州新幹線のとこだよ。乗ったことないと思います。来週から公開されるみんなの歌って、え、それな、あの CM でさ出てきてさ、めっちゃ怖そうと思ってお母さんと見に行こうって話してるんですよね。見ようと思います。リサキとの通称も待ってます。リサキとも撮ります。いっぱい撮りますね。合わないんだよね全然。ごはんまんさん、かわいい、ありがとうございます。久しぶりに配信見ると生誕祭楽しかった、ありがとうございます。嬉しい嬉しいでございます。
ピーチが素晴らしかった。本当ですか。多分皆さんよりも短かったんですけど、思いは伝わるかなって思いますので。リングちゃんもホラー好き、ロカは怖いの好きなメンバーおすすめ。私今日も怖いの一人で見てました。まあ、お母さんがいるところでしか見れないんだけどね、怖くて一人は見えない。ティーさん、レインボースターありがとうございます。ありがとうございます。私は一人で見るのは得意じゃないです。誰かいると大丈夫。フィーバーさん、だるまありがとうございます。ちゃんとお手紙くれて本当ですか。配信とかだ、関西弁あんまり出ない。関西弁あんま出ないです、もともと。今日生誕パート見てよかった。本当ですか、ありがとうございます。嬉しいでございます。この胸の切なさを息で吐いて、みんな膨らんだ風船の手を離した。どうしてこんな苦しい気持ちになる白い雲。学校の宿題はもう半分終わりましたか。学校のね、宿題あった。8月31日まで提出しないといけないものがあるんだけど、まあ、ゆっくりこっくりやっていけば大丈夫。しかもテストがあるんで、8月30と31日にテストがあるので頑張りたいと思います。まあ、私結構8月何もないので、何もないから勉強します。頑張って勉強する。ごめん。書いてたけど、パチリアン研究室に出てたの本当に。本当ですか。もう全然下手くそだったんだけど。やっほー、こんばんは。ご飯作ってたら遅れた、お疲れ様。マジ明日からダイエット飯にしよう。マジにサラダしか食べないようにします。夏休み復習してたらあかんねよ。復習旅行とかしないの。旅行は神戸に帰りたいんです。絶対夏休み中に帰ってみんなが遊べる夏休み中に遊びたいんですよ。で8月結構暇だから絶対帰りたいんですね、一回は。そうだから予定が決まり次第帰ってって感じにしたいから絶対帰りたいの。夜更かしはもうずっとしてる。みこくん、まあ、アイカありがとう。逆に必死に頑張ってるのを見てくれてありがとうございます。神戸帰ってくる。もう神戸帰りたいんだよね、本当に。神戸帰りたすぎてやばい。食べ過ぎたし、そう。でまず明日から本当に頑張るね。減量。夏休みだし。夏ってさ、体露出高いじゃん。姫路にもぜひ遊びに、姫路にも遊びに行くよ。頑張って。私も神戸で待ってて、ね、ありがとう。神戸で本当に帰りたくて、8月中に今計画立ててるんです。自分の中で計画立ててて、ここ店に出るんですけど13日に、その前に帰ろうかなとか思ったりしちゃったりしてるんですね。そう、この前に帰って遊んで13日までに帰ってきて、でもお盆中だからさ、帰る手段がなくなりそうで怖いんですよね。だからそれはもう予約取っといて的な感じでしたいなと思ってます。王子動物園、パンダ、王子動物園にね、めっちゃ昔行ったからあんま記憶がないんだけど、パンダ見たことあると思います。わかんないけど、リンカちゃんの地元と職場が近そうな気がする。本当に？ちょっと知りたいんだけど、私職場の名前の職場の場所を言ってくれてら、私の住所は言わないけど言ってくれたらちょっと反応してみたい。どこなのか知りたい、逆に。
意外と近かったりしてね。中華街で食べ歩きしよう、いいね。中華街食べ歩き言うなとね、一回神戸ユニバ行った時に、帰った時に行ったんだけど、北京ダックしか食べてない。北京ダックとあとなんかラーメンみたいなのしか食べてない。でどこに住んでんの、神戸の町。ちょっとわかる。神戸の何区に住んでるの？神戸の何区に住んでるの？みんな。私は2区で1回辞書してる。どこだっけ？ちょっと忘れちゃった。どこだっけ？どこに住んでるんだっけ？神戸の。タンタンがいるんだね。かわいい名前、タンタン。行ったことあるって言ってたよ。本当？あ、ちょっとなんか思い出してきたかも。思い出してきた。怖い。ちょっと確定が開かないか今ないと。私六甲駅の近くに住んで、え、そうなんだ。六甲駅、六甲道じゃなくて。わい、学生の時たるみに住んでた。おー、いいね。大体電車で、そう、私電車使うの1本か2本ぐらいしか使わないんですよ、私地元の神戸。だから多分私が言うと、もう、あ、この沿いに住んでる、この電車に乗るって分かったら、もう、あ、この電車沿いに住んでるんだなって絶対分かるから。楽しかった？神戸よかった。それは今夏祭りの動画見てる。ラーメン飲みに行くかと。そうなんですよ。次のオンラインでどこ住んでるか教えて。ありがとう。え、教えてほしい。普通に教えてほしい。意外と近かったりしたら、まあ、近くても言わないけどね。あ、近いとか言わないけど、そう言わないけど、反応で、え、そうなんだ。桜宿川いいね。桜宿川、最寄りの駅でお茶を買って。そうだから言わない。みんなはオンラインの時とかに最寄り駅言ってね。神戸に住んでる方々、最寄り駅言ってくれたら多分一瞬で分かると思う。家は分かんないけど。俺は神戸の月の湯ってとこ好き。え、待って、聞いたことあるな。聞いたことある。私も温泉大好きだったんだよね。結構行ってた、車で。え、ね、リンカちゃんうまそう。リアクション本当。リンカちゃんとか言っちゃって。リンカちゃん昨日もお疲れ様でした。新足の点数は何点？50点。私も住んでるとこ教えてくか、お願い、教えてください。三宮とかおしゃれでよく遊びました。わかる。三宮で遊ぶよね、みんな。大体神戸の人って中学、小中学生とかも三宮で多分遊ぶと思う。高校生とか宿川が読めるとはさすが。まあね、さすが。あの、お世話になってたんだね、桜宿川は。なんかあの、私がチアダンスを習ってる頃にお姉ちゃんもチアダンス習ってて、それでなんか結構桜宿川のなんかチームがあるんですよ。私は違うチームだったんですけど、お姉ちゃんと桜宿川のチームがみたいなのがあって、それで覚えてましたね、桜宿川。愛ちゃん、ココナッツありがとう。多分山の向こうとこっち側だよ。
山の向こうと海側なの、どっちだ。トルーム1周年おめでとうかな、リレー配信から。え、そうですか、本当に1周年経ったのかな。見かけは読めるよ、読める。だいたいね、神戸の街は全部読めると思います。私、福田斗司さん、レインボースターありがとうございます。俺山側行って、山側なんだ、へえ。じゃあ有馬とかの方、有馬とかの方かな。兵庫知らない人に西明石って言ったら西赤石って言われた。マジで西明石だよね。新幹線いいじゃない、90点ぐらいと思うけど、本当90点ぐらいだと思う。でもママにもいいじゃんって言われたんで、この前のやつよりも、まあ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 って感じですね。クワトロさん、ココナッツありがとうございます。超ピンポイントで致命的に山をね、私山の向こう側そんな詳しくないんです。言いたいこと忘れた。そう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 、北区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 を言いたかった。北区西区ってさあるやん、西区の方が西明石の方だからさ、私そんな行ったことないよね。北区はね、結構行ってるんだよね。北区昔ポートランドで博覧会があったの知ってる。あー、なんか聞いたことある。ポワイね、隣山岳で言わず海側山側警察駅となりました。そうなんですよ、神戸は山と海で囲まれてるんですね。で、山があって海、海、海に挟まれてるんですけど、山がこう中間にあって、こう山からこっち側をか、山からこっち側の海側で、山から向こう側が山側って言うんですよ。わかりますかね。なんかちょっと待って、こういうね、日本列島がこうあって、ここに北海道がこうあって、こうあって、ここに九州があるとしたら、神戸ってこうある、ここにあるじゃないですか。 こういう感じになって、神戸ここにあったら、海、海に挟まれてるんですけど、これ四国の方ね、海、海に挟まれてるんですけど、ここの兵庫県のこの間にね、山があるの。そう、山があって、山の向こう側が山のこっち側がの海側ってなってるの、わかるかな。で、こっち側が海側で、こっち側が山側って言ってるの。そう、六甲山ってわかりますか皆さん。多分六甲山だとわかる。六甲山を越えたら山側なんです。六甲山を越えなかったら海側ってなります。すいません、すいませんね、ちょっと私は海側です。あーね、俺は山側けど学校は海側。そう、やっぱそうだよね、海側になるよね学校。私の友達も学校海側って書いて、ゆかちゃん兵庫県出身です。あ、自身も何回も行ったことあります。大好き。阪急電車側が山側、 JR が海側と理解しますが、まあそんな感じです。そうです、そうです。21時55分ありがとう。新鉄か JR かで大体だから、あーね、神戸電鉄乗らないと海側に出るな。あ、時間神戸おろしの中なんやねん。では行きます、男女見ます。13位ポチッチさんありがとうございます。12位のぐひでさんありがとうございます。11位 T さんありがとうございます。10位フルキャパさんありがとうございます。9位西さんありがとうございます。8位ビーバーさんありがとうございます。7位ただの魚さんありがとうございます。6位ロエディスさんありがとうございます。5位アイちゃんありがとうございます。4位カズオさんありがとうございます。3位カレンにひなたを語る詩人なれたくてさんありがとうございます。3位カズキチカッコチョロキチありがとう。1位福田トジネさんありがとうございます。ちょっと最後は神戸 あの話ばっかになっちゃったんですけど、まあ海側山側を理解してくれたらよかったです。ありがとうございました。短い間だったんですけど、ありがとうございました。明日も絶対できると思うので、明日も行きたいと思います。多分明日もこの時間になると思います。9時からになると思いますので。
します。ってことで、バイバーイ。